はい、というわけでこんにちは、ジュリアナのたたりです。せーの、はい、第3日目ですけれども、はい、というわけで本日も大勢のご来場ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、今回でね、我々も3日目出演でございますけども、まあ、ジュリアナ2人初めて見るよって方もね、たくさんいると思いますので、簡単に自己紹介していきたいと思います。我々ジュリアナのたたりはですね、令和にバブルを呼び起こすをコンセプトとしました、ビートたけしさん命名の普段はバンド形式で活動しているグループでございます。そんなたたりで今ですね、我々と皆さんが一緒になって声を出したり体を動かしてですね、楽しんでいただくことの、醍醐味となっております。ですので、ね、皆さん本日春節祭盛大にお祝いしてまいりたいと思います。よろしくお願いします。いやー、さっきもね、2個前の変面パフォーマンスをすごい盛り上がってましたけどね。変面パフォーマンスはね、こう毎日、うん、もうこの春節祭やってますけど、ね、何回見ても飽きないし、あれすごいですね。すごい不思議ですよね、あれね、どうなってるかっていうね、顔がね、どんどん変わっていくんですよ。わ、見ました？見ましたか？変面パフォーマンス見たよ、手挙げて。あ、やっぱね、すごいよね。あったね、あれね、あんぐらいさ、こう、はい、我々もエンタメ感みたいな、そうですね、出していけたらいいと思うんですよね。ね、あなたはなんかそういうのできないんですか？いや、ほんとできたらかっこいいっすよね、あれね。あなたのできる芸といったらパンツになることぐらいじゃないですか。ただ脱ぐだけだからね、あなたはね。パンツ一丁出てくることありますからね。はい、まあ、ただ、今日時間ないんで、はい、そういうことあるかわかりませんけれども、はい、ないかもしれないですけれども、はい、まあ、この後も2回目の出番もありますから、はい、まだまだ今日一日一緒に盛り上がっていけますか、はい、やったお前が一番妥協するほどに愛してる。
お時間終了5分前となってますけど、延長の方どうなさいますか？ラスト曲回り合っていこうかメロ。